さあ挑戦。誰？お膨らんできました。おお吸っちゃった。それでどうすんだろうね。穴がおおすごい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 。どうするんだろうでもそこで。わかる多分。それでどうするんだ。そしたらそれを蓋するんだと思う。蓋するんじゃない？シューッと取るんじゃない？スーッとね、スーッと取ってみ、スーッと。穴開いてる。穴開いちゃった。次もう一回やる。今度じゃあゆきちゃん。なんで？だってあんたが今やったじゃん。